ブンブンブンハズが飛ぶ。お、ね、久々に初手反対行こうかな。いいんじゃない？やってやりましょう。初手で勝ったらもう本物ですから。お邪魔にするか。うまそうな声出しやがって。あんま言わんやろ、うまそうって。美味しそうだ猫食うなか。俺食うよ全然。俺食うよ、全然はやばいじゃん。やば。まあ嘘だよ。嘘だよ。現代に適合できてないじゃん。現代日本に適応できてないよ、はっちゃんそれ。